されてとろっと溶けるんですよね。どうも皆さん、ピョーキッキッコンパンシンシンです。今回はですね、4本目ということで私も限界に近づいておりますが、今回やるのはですね、ピーマン料理は焼き鳥屋さんでめちゃめちゃ置いてあるピーマンにチーズを詰めて豚バラで焼くっていうのがあるんですけども、あれうまいんですよね。焼き鳥屋さんだと塩だけで食わしたりするんですけども、今回めちゃくちゃうまいの考えてきたんで、いやだ、私にお時間ください。最高にうまいつまみ作りますから、ということでやっていきます。リュウジのバズレシピ。材料はですね、ピーマンね、4つ用意してください。これね、半分にするんで、8つでいきます。そして、豚バラ、半分に1枚ずつ使うんで、まあ、8枚あればいいんですけど、200g ぐらい用意してください。そして、ミックスチーズ。ね、ピザ、まあ、ピザ用チーズでいいんで、これ用意してください。あと、大葉です。ラブイズオーバー。悲しいけれど。ということで、オーバーください。あとは調味料概要欄に書いてありますので、そちらチェックしてください。今回はですね、やみつきになるですね、シソをふんだんに使ったレシピなんですよ。そして、私は飲みます。今日のコルドナイ、イエーイ代表でございます。この動画を高評価いただけたら、第一になります。アチューマシン、こいつにもお世話になってる、俺の相棒。相棒飲まなきゃやってらんねえぜ、本当に。じゃあ、かわいい。じゃあやっていきたいと思います。はい、じゃあやっていきたいと思います。ピーマンを切ります。ピーマンね、真ん中で切りますよ。こんな感じでね、まあ、肉詰め切るときと同じような感じでこうやって切ります。で、これ種をどうするかっていうと、種ごと使うレシピもあるんですけど、僕は種はね、今回は抜いちゃいます。はい、こうやってこうやって切っちゃう。あ、チーズを入れたいんですよ。チーズを。でもこの種っていうのは食べられるんで捨てちゃダメですよ。はい、だから今回はチーズを入れるために種は入れないんだけど、これって別のもんに消化させたらいいかなっていうふうに思うんで、豚の部分は、ね、手で蒸してください。これね、でも、ね、食べられるんですよ。でも硬い、ちょっと硬いかなっていうふうに思う方もいらっしゃると思うんで、硬いなと思う方は取ってください。切り終わったピーマンをチンしていきます、ね、1分何秒 ?10 秒。そう、1分10秒でチンしていく。で、これなんでチンしていくかっていうと、豚バラを巻いて、焼くとピーマンに十分な熱が入らないので、あらかじめピーマンをチンしていくことによって、ピーマンにちょうど良い火の通りをやるっていうことですね。なんで最初にちょっとチンします。1分10秒。いってらっしゃい、いってみます。あ、1分10秒加熱したのはこちらです。ピーマンの、シャキシャキ感を残りつつも火が通った最高の状態ですね。で、これを並べていってください。で、ここにチーズ入れます。そうするとね、このピーマンカップの柔軟性があって非常に柔軟に、ちょっとね、火入れするんですよね。これがね、意外と重要なんですよ。はい、これぐらいやりました。はい、全部できました。はい、そうしましたら次ね、どうするかっていうと、今度ね、チーズは入ったんで、大葉ここにかぶせていく。こんな感じですね。こんな感じですね。はい、そしたら次、こうやってぐるぐる巻きにしていく。いいですね、こんな感じでございます。こうやって巻いていく。これを全てのピーマンにやっていきます。こうやってね、こうやって肉を巻きつけて、大葉とチーズの香りを閉じ込めていくんですね。はい、ということで、ピーマンに豚バラが巻かれました。これで終わりじゃないんですね。じゃあここに塩コショウをね、軽くして味付いた方が美味しいの で塩分がね、チーズぐらいしかないんで、ちょっとね、豚バラに少し振っといた方がいいです。軽くね、はい、
で、薄力粉も僕が使った薄力粉はあのこれなんですね。こうなんつうかな、あの粉で出るやつね、タイプ。はい、振っていただいて、で裏返して、でなんで薄力粉をつけるかっていうと、あ、その方がね、あの豚バラはね結構カリッとする仕上がるんですね。巻いてあるじゃないですか、それがほどきづらくなるんで、薄力粉は入れた方がいいと思います。タレがね結構ね、あの絡みやすくなるんで、こんな感じですね。はいはい、はい、じゃあやっていきたいと思います。砂糖が小さじ半分ですね。で今ねタレ作ってますよ。お醤油でーす。大さじ1杯入れました。大さじ1杯です。みりんが、みりん大さじ1の、これはね焼く前に調合してた方が、あの焦らないんでね。そしてオイスターソース、オイスターソースはねコク出しで入れます。やっぱり旨味つくんでね。はい、醤油、酒、みりんはあの基本の調味料なんで、醤油と酒とみりんを煮詰めると大体うまくなるっていう魔法の調味ですね。そして黒胡椒、大事なもの。でこれ混ぜてください。混ぜたタレ調合しといて、あとでじゅわっと温めるんで、これは作っといた方がねきちんですございます。はい、そしたら焼いていきます。そしたらフライパンに軽くこう油引いてください。軽くね、つかない程度でいいです。あまりキトキトになってもね、お肉が豚バラなんで結構油持ってるので、で最初チーズが丸見えになってる部分から焼いてください。まずここに焦げ目つけます。軽く焦げ目つけます。あんまり表面だけ焼いてしまうとチーズがね漏れちゃうんですよね。最初に表面だけカリッと焼くっていうのが大事です。はい、小麦粉振ったらすぐに焼けます。はい、そしたらひっくり返します。はい、はい、ひっくり返します。はい、ひっくり返します。はい、はい、はい、もう焦げ目できてますね。はい、こんな感じでございます。もういい色になってますね。はい、そしたらひっくり返したら蓋します。なんで蓋するのかって言ったら、あのピーマンに、ちゃんと火を通したいから、ピーマンと、このお肉の側面にね、火を通したいんで、これで焼いていきます。これも中火で大丈夫です。で蓋をして2、3分焼くとですね、この中のチーズも熱されてとろっと溶けるんですよね。で表面は片栗粉のおかげですごくいい塩梅のね、焦げ目がついてますんで、これが美味しいんですよ。ピーマン自体にはレンジでね、あらかじめ熱を通してってのがあるんで、そこまで気にしないで大丈夫です。中のチーズが溶けてるかと表面の豚バラが、火が通ってるか、それを一番に思ってください。あー、いい感じに仕上がってるよ。もうね、チーズ と、このピーマンはかなりとろっとしてると思うんです。ブラックアイスで蒸し上げにしました。そしたら卵を持っていきます。そしたら、こっちには結構油が入ってるんで、まあ、使ってもいいんですけども、油気になる方はちょっと、別の容器に移してください。で、ここからタレ作っていきます。で、さっきのタレを煮詰めます。煮詰めるときはね、こう、あれです、強火でいいですよ。はい、とろっとなったら火を止めて、こっちにかけていきます。ね、チーズと塩コショウだけでも美味しいんだけども、この、オイスターソースを使ったね、コクのあるステーキソース、こいつをかけることで何段階もレベルアップします。こいつはで、これでも全然美味しいんですけども、ちょっと、辛みを足すと美味しいので、これも好みでいいんですけども、ちょっと七味の香りも足していきたいなと。
うん、ということでこちらでピーマンの病みつき豚しそば。それではいただきます。いただきます。めちゃくちゃうまい。カリッと焼かれた豚バラが最初にうまっていう感じを出してくれるんだけど、その後にピーマンが最初にレンジで加熱するから甘くなってて、中にとろっとしたチーズ、これやばくね、うまっ。ピーマンの焼き加減も最高ですね。カーシネーションはちょっと今日タバスコを言ってみたいと思います。酸味を加えるとどうなるかをちょっとやってみたい。あ、あとね、うめえ。これは反則食べちゃう。やばい。やばい。スーパードライの回し込んでいく。いいよね。動画がやっぱいい感じの。うますぎて元気した。うますぎ新作ですか。ダダガラミする。うますぎ検診ですか。うますぎ新作。うますぎ検診。何されてるんだよ。ということで今の動画は最後まで美味しい調和になってます。ぜひうますぎ新作です、ということで、今日の、コールは代表でございます。はい、一個も入ってないので、でもね、俺は思うんですよ。人間ね、ほら一個もね、人生でうまくいかない時だってあるじゃないですかね。俺らはこのグラスと同じ、何も入ってない、空っぽ。俺らはでもさ、空っぽなやつら、空っぽなさ、俺らでもさ、生きていかなきゃいけないんだ。だからさ、飲もうよ。っていうことです。だから空っぽだったらね、空っぽなだけね、ね、何かをね、詰め込めばいいんだ。愛情でも何でも。とにかくね、生きてるってこと、生きるのが大事だ。ある。だから氷が一個も入んなくても生きようぜ、みんな。それが俺の今日の占いだよ。